危ねえ、こもられた。ミスした人が中入るんだから。やっぱり千葉というと市船だとか龍家に集まるんで、まあそこを倒しに来るっていう子たちが来るんで、まあそれなりの選手が来るんで面白いなというふうには思ってますけど、急にはうまくなんねえからさ、うん、積み重ねていってさ、うん、なんないと、うまくなんないと。なんか積み上がってる気はあるんじゃないでしょ、うん。今ほとんどの選手がプレーしてますね。一番あれですと権田、阿部、広永、本当にあとは、まあ、辞めた選手 もそうですし、まあ、J3 の選手もちょこちょこは連絡取るようになってますけど、中学1年生から高校2年生の夏に、トップに行くまでみたいな人、僕はそういうふうに見てなかったって言ったらあれですけど、周りがそういう目で見てたんで、ちょっと自分はプレッシャーかかってましたけど、やっぱりサッカー選手がセンスがあったんだと思いますけどね。やっぱりそれにサッカーが好きだったんだなっていうふうに思いますけどね。吸収が早かったですよね。もうこれやろうっていうと、まあ、すぐできるようになってたっていうのがっていう印象がありますけど、昔は1対1がちょっと僕の中では苦手なんじゃないかなっていう部分があったんですけど、プロになっ て試合を見ると結構止めてるんですよね。あ、克服したんじゃないかななんて思ってますけど。手で行く、手で行く。いやー、惜しい。あうざ。いいよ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 、もうちょいもうちょい。ほら前まではそこ足で行ってんだから、うん、手で行く、手で行く。足で取れないでしょ。そこをね、言ってんの俺。それが分かる。足を出すの だったら開けてよ。一応テーマにしてるのは山をかけるのがダメだし、うん、とにかく手でプレーしましょうっていう。だから勘で足を出すっていうのはやめようっていうふうに言ってますけど、勘で足を出す、なんとなくもう フリーで打たれると体投げ出して当たればいいなっていうところが結構見受けられるんで、ちゃんと手で反応しよう、手でプレーしようっていうところは言ってますけどね。シュート止めるところで山かけてしまったりするところはもう少し我慢してほしいなっていうので、今日のトレーニングに落とし込んで、今日だけじゃないですけど、それで12周目ぐらいなんですけど12周もやってるんですか。同じような感じでちょっとアレンジしながらですけど、毎日見れるわけじゃなくて週末土曜日を大体12週連続でやってる。普通に体の近くのボールは確実に止めましょうよっていうところで、で蹴る人はそこにちゃんと蹴ってよっていう、蹴る人も守る人もちゃんと狙ったところに、でキーパーは手の届くところはちゃんと防ぎましょう。ボールが2種類あったんですけど、はい、あれは簡単に言うとどういうあれなんですか。ボールがうまく蹴れるようにちょっとミートを意識するために色を変えてます。いろいろな国から旅行した中でちょっと見てきたのを自分なりにアレンジして、ちょっとこの学校に落とし込んでるというところ。週1回しかなくて、基本的には平日とか自分たちで練習メニューとか考えてやってるんですけど、やっぱりコーチが普通に見
てくれる練習がやっぱ自分の身に一番なるし、逆に週に1回しかないからこそ自分の身につきやすくなるって感じてるので、浅田さんには本当すごいなっていう言葉しか出てこないんですけど、普段自分がよく言われるんですけど、スーパープレーは言わないって言われて、基礎を徹底すればいいプレーは自然と生まれるっていうのがすごい感じてて、そのコーチは基礎を徹底してるんやろっていうのを感じます。この育成年代で言ったら天才じゃないですか。その子の長所を見つけるのが早くて、でその子の長所をこの3年間でやっぱりこう光らせるというか、でその中でウィークポイントのところにどんどんチャレンジさせる、なかなかいないですよね。やっぱり浅田さんのその人間性じゃないですけど、やっぱ楽しくやるっていうのがすごいうちに合ってると思ってるので、でうちに来たキーパーの子たちはみんなやっぱりあの言葉ですが浅野信者になっちゃうんですよね。浅田さんのそのサッカー論、サコ理論で、それをまたこう子供らがこう自分なりにこう色をつけていくというか。ここでは9年、うん、FC 東京では10年、トータルでいうと19年途中何年かやらない時はありましたけど、まあ、やっぱり、ね、楽しくてサッカー続けてるんで、まあ、その辺は消さないように。今あのこうやって学生を指導されてるって中で一番注意されてるってことって何ですか？まあ、あの FC 東京でやってる時もそうなんですけど、やっぱり基本技術をしっかりあの徹底させるっていうところはあの注意してるというか一番大事にしてますけど、そうですね、やっぱりこうサッカーが嫌にならないようにとか、やっぱりこっちが押し付けることはしないようにはなるべくしてますけど、どうですかね、あの去年はあのベスト4で龍拳に負けたんですけど、それまではもうベスト4には何回か入ってたんですけど、その時っていうのは点差をつけられて、例えば1対0とか2対0と2-1とか点差で負けてたんですけど、去年は0対0の PK だったんで、まあ、今年はなんとかしたいなというふうに思います。やっぱりそこは経験の差だったかなと思うんですけど、まあ、点取られないで、PK まで行ったっていうのはあの積み上げができてるのかなというふうに思いますけど、やっぱり選手が成長するのが一番面白いですし、やっぱりグラウンドで選手が躍動しているのを見るのが楽しいですね。こう言ってくれれば嬉しいですけど、やっぱりずっと社会人になってもサッカーを続ける、何かの形でサッカーに携わってくれる人間が増えてくれればいいのかなというふうに思う部分もありますね。まあ、やっぱりシュートを止めるし、まあ、今の現代のサッカーだと自分が止めたボールがゴールにつながるっていうところがやっぱり面白いですね。キーパーコーチがいないからこそ自由にできるっていうところもあると思うんで、そこはやっぱり自分でこう考えてやってほしいなっていう。どうしてもキーパーコーチがいると頼ってしまったり押さえつけたられたりしてしまったりすることがあるんで、いないっていうメリットもあるっていうことも理解してもいいのかなっていう。自由にできるキーパーとはまあ、ここまでや、まあ、ずっと小さい頃から今までやってきてっていうところで、まあ、一生ものにしたいなっていうのはありますね。